改めまして、ファンドです。よろしくお願いします。ですね、先ほど、水着セルを渡して、そして、赤いキノコをもらったんだけど、使い道がまだわかりません。で、小さくなる何か、その、魔法のアイテムなんだろうと思われるんですけど、2回分しかないんだよね。で、間違ったところでやって、全部使い切ってしまったらどうなっちゃうのかなって。まさか積むことはないんで、メインシナリオを進める上での必須アイテムってわけでもないのか、もしくは分岐するのか、わからないんですけど、藪の中に、足跡が続いてるっていうところかなと思って行ってみたんだけど、まあ、それじゃなかったってことで、で、次何やるべきかわからなくて、で、このマップを見たらね、この、死者の島っていうね、これね、死者の島ってところまだ入ってないんですけど、鍵がかかってるんだよね。で、この鍵を手に入れなきゃいけないんだけど、何をすべきかがわからなくて、で、いろいろ、行ったり来たり、過去の動画をちょっと見たりとかしてたんですけど、位牌を持ってきたのかっていうね、これ、まだこの先進めてないんですけど、これで、はいってやってみましょう。位牌を渡しなさい。位牌を渡しなさい。いや、位牌を渡しなさい。どうやって渡すんだ？位牌。位牌を渡す。あれ？いや、500ゴールド取られてんのこれ。いや、そうじゃなくて、あれ？死者の島だ。はいはいはい。あ、案内してくれてる？最初にこんなんあったっけ？あ、亡者の島だ。ここが終点だ。あや、ちょっと。はい。位牌の先導をしている。これですよね。私に位牌を持ってきたのはタウンズ。タウンズに渡しとかなきゃいけないってこと？いいえ。いいえ。あ、これでいいのか。いいえ、いいえってやりゃいいのか。取引、与える。すまないが、私はこれに触れられない。これはあなたたちが戻した方が良い。ここに鍵がある。死者の島に行って。ちょっと、今、一つ、文字が読めなかったんだけど。うん。んで？もう、あなたたちが戻した方がいい。で？あるべきところに戻してくれ。いいね。なるほど。どういうことか。わかりました。じゃあ、これで、真ん中の死者の島に渡れるようになったと。取引はできないみたいだし、じゃあ立ち去りましょうか。はい。やっとこれで進むわ。んで、今いる場所、ここ。すぐ近くですね。キーオブザデッド、これだな。あ、そうそうそう。なんだっけ、ツボ、じゃねえや、メモを入れたワインの、あれって、俺まだ持ってんだっけ？瓶。とか、なんか他にもね、マイライさんだっけ？あの人に預かってもらえるらしいんだけど、それはやっぱりね、もう手遅れみたいなんですよね。残念すぎるわ。
バッグ。あ、ちょっとバッグいっぱいすぎるな。レビューで。あ、そっか。使うだけだったら別にカバンから出さなくたってもいいんだ。死者の島、この先ですね。なんもない。なんか罠とかないのかな。123、123。おっと、奇妙な納骨堂の中は何やら不気味な気配が漂っていた。もしかするとそれは差し迫る危機の最初の兆候かもしれなかったが、単にあまりにも数多くの死人に囲まれているという事実に圧倒されただけかもしれなかった。まあ、ビビっちゃっただけかもしれんかったと。ちょっとこの中に入る前に外側をちょっと探索しましょう。骨があるね。骨があったとこは一応マークつけとくか。ここは骨があった。あ、こっちが。じゃあ骨を調べてみようかな。何もない。何もない。単純に骨があるだけか。よし、少ねえ、少ねえぞ。これは逃しちゃいかんチャンスじゃ。突然優しくなるんだよな。別に難易度変えたわけでもないのに。まあ、いいか。
マジか。あ、オーマイガッド。そうか。ちょっと待って。ちょっとでも眠らねえかな。呪文唱えらんなくなっちまった。聖水かけてみっか。80はアルケミストだけど、アルケミストはサイレンス効かないんだよね。でも魔法使いの魔法使うときにも効果あんのかな。あとディスペランデットのスクロールは使えんのかな。効かねえ。あ、全然効かない。お、唱えられる。よかった。あれ、なんで今、あ、でも終わった。あ、聖水、あ、なんか意味なかったな。よし。あー。さて、休憩したいけど、お休憩つくか。地下があるんですね。はい、まあ骸骨は何もないってことですね。じゃあ下に降りてみましょうか。はい、じゃあ早速ね、地下に潜ってみましょう。はい、北向いてるんだね。座標は、ここが47の44。47の44。あー、こっちと重ならなければいいけどな。今、北向いてる。はい。んで、北にしか行けないね。1,2,3,4,5。お、さらに地下か。1,2,3,4,5。はい、おります。座標は54の44。1,2。なんだ。なんか落とし穴とかありそうで怖いね。右に行きます。あー、なるほど。で、ここが鍵かかってんだろうな。
死者の殿堂。死者の殿堂。メモしときますか。死者の殿堂。なんだか不気味なところですね。はい。この中央のところにじゃあ行ってみましょうかね。失われた戦士、その思い出に彼、家路を見出さんこと。失われた戦士、失われた戦士、なんだろう、ここにその戦士の遺体があったけど失われちゃった、盗まれちゃった。祭壇の上には黒い骨壺が置かれ、いくつかの遺灰の山が安置されていた。その遺灰は心地よい香りを漂わせ、暗く陰鬱な墓地の雰囲気を和らげていた。へえ、遺灰の匂いで暗く陰鬱な墓地の雰囲気を和らげる。本当に遺灰なのかな。あれじゃないの、お線香の灰なんじゃないの。あ、そういえばなんか前に NPC の取引でお香ってあったよね。なんか関係あったのかな。あ、で骨壺を返す感じになるんじゃないかな。失われたって言ってるからこんな感じで返していくんじゃないのか。どれだかわかんないけど違うのかな。あ、違うのかな。お、合ってた。小さな遺灰の入った壺を間に置いた。ん？で？おしまい？あれ？うん、とりあえず一つ目はこれで OK ってことかな。あれかな、調べてみるとどんな骨壺なのかわかんのかな。戦士の骨壺だってことが調べるとわかったのかな。まあそんな数がないからね、別にいいんだけど、わかんないな。これじゃあ使用できない。ああ、じゃあもう、なんだろう、総当たりでやるしかないんだね。はい。次。お、開いてる。死者の殿堂の、なるほど。そうやって一個一個やってけってことか。なるほどね。なんかあれだな、戦闘とかがスケルトンとか出てきちゃいそうで、あんま調べたく、お、なんだ、ちょっと待って、今こうなってて、ん？ 3 個目、あ、違う、俺間違えてる、こうじゃないや、こうか、1個2個3個、こんな感じかな。で、なんか物音がしたと。正面かな。違う、そっか、こっちで骨壺をまた置くのかな。あれ違う、ノートがした。
ボタン？違う。うわ、気持ち悪い。わあ、回復してないね。音がしたって一応メモしとくか。何か聞こえた。ん、わずかな声のような音。だんだん近づく。立ち去れ、お前の世界に帰れ。とは言ってもね、いや私も積極的にここに居続けたいというほどじゃないんですけれど、アロンに頼まれてるってのもあるよね。なんか私はそこに行けないから、位牌をね、返すのをやってくれ、みたいな、言われてますからね。ちょっと一つ一つ調べてはいないけど、大丈夫かな。天井から巨大な岩が落ちてきた。痛い痛い。死んでるでしょ。セーブしないで。回避できんのかな。いっぱいいる。あれ何匹いんだっけ？ 6、7匹か。魔法系の魔法を使えるやつもう一人欲しいな、やっぱな。
みんな寝てんのか。ダメージ食らっても起きないんだもんな。はい、戻ってまいりました。おそらくですけど、ここだったかここだったか、この辺りに岩が落ちてくるんだよね。どっか迂回できないのかな？あ、これ固定なのか？まあちょっと今回は人数少ないんで、なんとかなるでしょう。なんかあの罠のスイッチとかないのかな？はい。一個一個調べていかないとやっぱダメかな。えい。やっぱダメか。
じゃダメだな。レビテイト使ったらどうかな。足元にひょっとしたらなんかあるのかもしれない。ダメか。ダメでした。じゃあ常駐魔法で防御魔法をかけておく。アーマープレートかけておく。関係ねえ。あ、でも生き残ってるな。なんとか死ななかったけど、いいんだろうか。はい、今調べてきました。ですね、罠の回避の方法は、まあ、これだズバリって書いてあったわけじゃないんですけど、先ほど位牌を置いた後に、さっき気にしてたお香、多分お香だと思うんだよな。スーファミ版だと線香なのかな。俺が見たネットでの情報は、位牌を置いた後、線香を使うと罠にかからなくなるって書いてあったんですよね。だから多分98番だと線香じゃなくてお香なんだろうけど、買ってないからね。まあ、ということでね、まあ、とりあえず、運よく死ななかったので先に進めたけれど、行ったり来たりは多分できないんじゃねえかなと。多分ね。MZ 戦国あれまひってんのか。
わかりましたね。はい、この先も結構同じ感じで続いていくっぽいですね。結構広そうだな。多分ですけれど、これが次のエリアに続いていく感じなのかな。もうちょっと進んでみるか。いやー、でも、また巨大な石が落ちてきたらやばいな。不浄なものにしよう。これも罠なのかな。固定っぽいよね。ディスコゾンビ。ディスコゾンビ。あれ？ああ、間違えたか。デビルズパイプ。ディスペルアンデッド。固定の相手には効かないかな。ねえよな。うわ、来た。このディスプレアンデッドで生きてるやつにはライフスティール。どっちもこの魔っていう属性の魔法をね、使うんだけど、それがね、あとエンチャッテッドウェポンも同じ魔だよね。ちょっと一つのとこにさ、偏りすぎてるよね。全然魔法が回復できない。お、ディスコゾンビやった。もったいなかったな、魔法。集中してディスコゾンビに、そう、向けすぎたか。
本当回復しねえな、このゲーム。回復魔法が弱いのがね、ちょっと辛いところですね。あれ？回復しなかった？今。誰に使いますか？トーンズ。ああ、ちょっぴり。じゃあ今日はちょっともう時間がないんでね、これで終わりにしようかな。場所だけ確認して、今いるところここですね。ここで終わりにしたと。じゃあここまでご視聴していただきましてありがとうございました。この先、まだまだ続きそうな感じですけどもね。まだ位牌3つ返すんでしょ？でも、このたんびにお線香必要だったのかな？まいったね。しょうがないね。積まなきゃいけないね。ではでは、またお会いいたしましょう。さよなら。